皆さんこんにちは、いくよママです。今日は皆さんに緊急報告があります。はい、10月の22日の日曜日、東京新宿でなんとなんとなんと熟女祭りを開催します。イエイ。熟女祭りって何ぞやって話だと思うんですけども、私の、川崎のお店、川崎ニューリッツの方でね働いている、色っぽい熟女さんで、ね、ケイナちゃんっていう女性がいるんですけども、彼女の主催で、こう熟女が盛り上がる、成熟した女性をみんなで応援しようみたいな、はい、そんなイベントなんですね。なんと第1回目、記念すべき第1回目です。もう年だからとかね、私お母さんだから、私女だからといってね、いろんなことを諦めてしまう女性陣が多いと思います。まあまあ一般的にはそうかもしれませんが、私たち熟女祭りを開催する熟女たちは今この熟女感を楽しもうみたいなパワフルな女性陣が集まっております。で、何もするかって言いますと、ダンスをしたりとか、そうですね、まあ、踊りの他にもね、こうもう本当にお祭りっていう感じで、それぞれ盛り上がるようなパフォーマンスをしたりとか、もちろんプロの方もいるんですけども、プロじゃない方も、自分の表現したいことを自由に表現していいよっていうお祭りなんですね。すごくないですか？すごいですよね。で、そこにそういう熟女を応援したい、俺は熟女好きだっていうね、男性陣が集まってくれたりとか、あとは私も本当は年齢とか気にせず女を楽しみたいんだっていうね、女性陣が集まって盛り上げる、これが熟女祭りです。10月22日新宿で開催されます。なんとこのいくよママもこの熟女祭りを盛り上げようってことで参加します。なんとですね、ラストステージを飾らせていただきます。イエーイ。いやー、どうしよう、大丈夫かな私ということで、この熟女祭りにぜひ YouTube をご覧の皆さんも参加していただきたいなと思います。10月22日の日曜日、昼間のね12時からなんで、12時から3時までかな、なのでこそーっと来ていただくことも可能だと思います。ぜひ菊代ママの応援に来ていただけたら嬉しいです。皆さんのお越しをお待ちしてます。男性陣はもちろんなんですけども、ぜひ女性陣にも見てもらいたい。私と同じぐらいの年とか、私よりもちょっと下とか、多分ね、私のパフォーマンスを見たら、あ、いくよママがここまで色気で頑張ってるんだから私だって頑張れると思ってくれると思います。なので、ぜひぜひぜひたくさんの方に参加していただいて、この第1回熟女祭りを盛り上げてほしいなと思います。熟女祭りに関しては概要欄にあります私のツイッターの方で告知してますので、ぜひ私のツイッターの方を覗いてください。当日券もし欲しいよっていう方がいたら、ツイッターから DM もらったら私の方から返信差し上げます。ぜひぜひぜひ気楽な気持ちで来ていただきたい。
なんか最近が元気がない人、うん、ぜひ生いくよママのステージで元気になっていただきたいと思います。